さあ、え？ソードマスターじゃな、え？そうなん？え、ジョリーフォーレスト？これは知らんぞ。前の人は敵で出てきとったけど、そういえば。へぇー、面白。平民など、クラッシェンジ先、言ってない。クラッシェンジ先。クラッシェンジ先、変わるんだ。アミットも、マジ、ん？マジックナイト？からマジックファイターだっけ？マジか。マージナイトからマージファイターやったもんね。うわぁ。フォーレストだって。へぇ。どういう違いなんかな？ちょっと硬いとかだっけ？うわぁ、見た目、アイコンもなんか違うやん、いつもの。へぇ。めっちゃ新鮮。剣の、何も変わってないな、下の方。へぇ、そうな。で、エリートリング。レイリアにお金できるまで持っといてもいいかもな。そうしよっか。まだ売らないって、ちょっと待機。うわ、なんかセリカをフォーストさせる、なんか。そんな、なんか、めっちゃ見たことない、この、ジョリューフォーレストのね、この感じ。女ロードの威厳があるぞ、なんか。へぇ、早く戦闘シーン見てみたいな。いつもチャイナのね、ソードマスターのあれしか見たことなかったから。よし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 。ただ、いい時間にはなってきとるね。まだ1時間なってないけど、ここで切ってもいいかもね。まあ、敵の、あれか。敵もそこまで動かないから。そこだけ見よっか。さあ。セリスとぶつかっちゃうのか、そういえば。さあ、来い。まだ、あ、まだゆるりモードかと思いきや。ゼロ。ナイス必殺。ナイス必殺。また 1% 増えたぞ。お金も入る。で、あ、コマ届いたか。後ろのデュークも届くよね。素晴らしい。マジで素晴らしい。また 1% 上がったぞ。必殺。ゆるりとゆるりじゃないやつが持っていいね。結構上がった。必殺出ない。ただお金はいただく。いただいていく。じゃあ、届いちゃ、ただ光だから感激できる。そして光だから、なんで当てれる ?6% やぞ。なんだいちいちいいってことなんか、命中絡みの。どのタイトルでも暴れとるけど。おぉ、しっかり出してくれるね。お金もいただく。いただいていく。で、終わりかな。うんうんうん。まあ、いい感じやね。村はまだまだ丈夫だから。ただ、いよいよやな。早いとこ、城取らんと。だりーことにはなる。ああ、攻撃して。今回のミッションはもうリンダを呼びつけて、なんとかヒルダを倒す。うわ、キッズ強、マジか、こいつ。やばい。普通のやつじゃもう入らんダメージ。ゲイボさんでもなんか式とかないと無理やん。
アレス、リーフ。リーフでも大概じゃないこんな。強い。セリスの勇者で締めるしかないんか。さっきのように。そうか。ああ、最悪そうやな。リンダの魔法も大概やろ、こんなもん。わからん。まあ、ちょっと休憩後ですね。よし、お休憩いただいてきました。で、七三殲滅から、あ、まずヒルダか。あー、そうだ、ヒルダだ。セリス戻さんなんかなとか言っとったよね。その前、リンダを呼ばなくちゃいけない。いやー、ちょっとヒルダ、きついな、リンダじゃ。一旦呼ぶか。ワンチャン踊りでリーフ。いや、そこまでする必要。まだ呼びたいやつおったっけ？デイジー、うん、先に確定しとることやっとこうか。全回収ね、子供たち。え、解放軍？うわ、来てくれたんだね。子供たちの耳にも入ってたってことか。解放軍の話。まあ、聞いてから囚われたっていう。あ、いいとこ。守備上がったぞ。力うんちやな、ほんとに。何かしらの力のドーピング欲しいけど、指輪しかないもんな、このゲーム。アレスはここ芝居とくか。風じゃ倒せ。あー、盗賊で殴ったよね。倒せる。まあ、必殺化する必要ないしね。アレスの装備は。このまま、あ、村行こう、すいません。村行こうかなと思ったけど、ホークに取らせたいとか言っとった気がするね。じゃあ、まあ行こうか。そうね。ホーク全然行けんな。森のせいもあるか。さっさとお金取ってかんとね。村がいっぱいあるから、結構あるな。こことか急がんと、ぶち壊される可能性もあるし。とりあえず、ヒルダ問題よ。リンダ、とりあえず呼ぶか。呼ぼう。リンダちゃん。あ、今、右で行くと思ったのに。デイジー、フェミナ。あ、ジューマス、あれか？オーバーする。1、2、3、あ、違う違う。1、2、3、4、5、6、7、8、9、10、1マス届いてない。しゃあないけど、ちょっと急がんなんだ。七三が迫っとるからな、もう。さっさと会話回収して、ワンチャン怒りとか、てか、命中問題よな。で、雷って火、あ、逆だわ。風だ。エルヴィンドあればワンチャンあったのか。22ダメージ。うわ、低すぎるな。命中が低すぎる。セリスでなんとか調整して、いや、倒してしまうからな。それ考えると勇者めちゃくちゃ優秀なんやね。で、一発食らっても大丈夫。37。また会話からかな。うん。これは見たので。ただそう、必殺出るからね。強すぎる。ああ、ちょっと。無理だ。もう会話回収して、セリスニアに倒してもらおう。さあ、ここはもう、やっぱティニーと変わらずやもんね、内容は。ほほほ。これはリンダじゃないか。やっぱりあの女の娘だね。お知らせたところはそっくりだ。
昼だ。あなたのためにお母様は。ああ、あの女は目障りだったからね。いじめていじめていじめ抜いてやった。ほほ、あの頃は楽しかったね。女のいじめってえぐいからな、本当に。男のやってることの10倍すごいんじゃない？エグさ。ほんとなんか自殺かなんかに追い込む、おらんくなってもいいレベルでやるもんね、ガチなやつって。許せない。イカレリンダ。一人前の口を聞くんじゃないよ。お前ならこの人に何ができる？お前もあの女と同じように、この私が地獄に送ってやるよ。きちいな、こいつ。ああ、風装備しときゃよかった。当てるん？怒りパワーすごいな。あれ。うわ、強いのか、ちゃんと。追撃取ってくるもんな。すごいわ。じゃ。あ、よくか。もっと先だ。結構あったもんね、尺。お母さんすいませんでした。お母さんじゃないか。おばさんかな。違う、レプトールの、違う、ブルームの、レプトールの嫁だから、横並びか。いとこ、ん？兄弟の嫁はんだから、もう兄弟なのか。義理の姉とか、そんな感じかな。じゃあ、ちょっと、ちょっとセリスにやってもらうと無理だわ。てか39当てるって、まあ、あれはいいシーン見れたかもね。普通に命中がさ、速さあるから当たらんもんね。くっ、なんてことだい。ここはひとまず退却する。あれ、 お金うま。あ、ボルガノン、さっさと打ってリーフかな。あ、生きるんだ、まだ。じゃあ、ヒルダまだワン、あ、じゃない、リンダヒルダまだワンチャンあるな。じゃあ、制圧しますか。左手の軍団消えいいよね。消えない。レビン、捕らえられていた子供たちは、すでにミトレスへ送られたようだ。セリス、ミトレスの解放を急ごう。子供たちが危ない。ただし、ミトラスで通じる城門を開けるには、ラドスの城を制圧しなきゃならないぞ。左上の方なんか門みたいなあったっけ？どういう仕組み？なんか、そういうプログラムかシステムというか、なんか、機械仕掛けになってんのか。わかった。次の目標はラドス城の制圧だな。影響ないよね。敵の数には。うん、海賊とか消えてほしかったけど、これしかないもんな、今できるのは。でがっつり来るから、受けからか。次のターン、あれだね、レイリア読んで、一気に殲滅したいか。アルテラで一体取っとくか。あー、めんどくせえの俺な。関節。あんま前行くと飲み込まれるしね。もうアルテナおる位置がもうギリやもん。ってことで、手やりじゃないんなら、奥のやつ倒して帰ってきたらいいんじゃない？5の2回出せる。高速17。結構高いぞ。高速11。追撃あるよね。ある。じゃあ倒せる。炎を持ってきてよかったね。いや、もうオイフェの剣やーっつって昔は使ってたんやけど。あ、連続出た。素晴らしい。OK。で、変える。で、奥のマージ届いとるのかな。ゲイボで行く。もう後半やしね。ちょっとなんか必殺化するの大変だよね。
全然進まんだもんな。細身の剣とか作っとったけど。じゃあ確定しとる作業、ああもうワープで遅れるけど、あれだ、セリスが邪魔で遅れない。いや見てみたいな、早く。フォーレストの、女子フォーレストの戦い、必殺とか変わってんのかな。ちょっとなんか重たい感じするよね、フォーレストって。いやな、このアイコンがなんかもうかっこいいわ。ガイデンのセリがこんな剣の振り方しなかったっけ。下から横にギュインギュイン。よし、じゃあ七三部隊一気に殲滅しよう。配置にしなくちゃ。いやでも歩兵がやっぱり、あーと全然届かんな。ただ踊りはいいとこに行ける。ホークはだいぶ遅れてんな。ホークベースでいいか。結構前に行っとるしね。うん。で、ヨハルバ。このぐらいか。この辺森抜けるの大変。あ、ここイチャつかしてもいい気もするな。いや、個性大は恋愛禁止でいこうか、一応。リムラなんかもったいない感じになってきたな。そんなお金もったいないし、持ってないしね、マナちゃん。うん。お金もやっぱり村入るかデイジーにもらうしかないしね、普通。で、踊って、次のターンレスキューで呼び寄せて、プラス4体最高度かければ。てか、セリス結構食らっとったよね。誰か回復。あ、リンダも、あ、やべ、杖持てるのに。回復の杖も足しとけばよかった。歩兵前出しとくか。で、フィン。あ、イチャつきたい。イチャつきたいぞ。イチャつきたいぞ。うわ、結構届くな。魔法も届いとる。まあ、魔法、多少、6か。あるけど、ちょっと一段我慢するか。フィン耐えてくれ。イチャつきたいところやけど。結構、歩兵も合流できたね。こんなもんか。よし、じゃあ第2波受けて、うん、関節持たんかったか。魔法に弱いか。奥のマージないとしんどいかな。まあ2体ごときに落とされる。いやー、どうだろう。てか勝てえな、物理には必殺かこれ。いや、ほんと、見れば見るほど、アルテナの格好が、セイントセイヤのペガサスですね。ブロンズセイント。これ切って、いや、銀でも1ですごくない?ゲイボルグの、あれか、効果でもあるか。この先やな、当たっても1。いや、式入っても全然やな。てか、必殺すごい出るな。技も上がっとるんっけ?ゲイボルグって。ここの2発耐えれば、25も食らう。命中は一緒。お、勝った。しのいだぞ。また、あれか?ゆるいと来るのか?後ろ。基本届いてなかったらゆるりやったしね。半分ぐらいしか進まなそう。そうやな。あ、やべ。弓か。見切りないよな。ただ結構やね。てか当てすぎやって。ちょっと。いやー、50% くらいすぎやって。
って、まあ、いつも言っとるけど。で、おとなしく引っ込めました。セリスだけ殴られるか。くっそー。まあ、弓にはちゃんと弱いか。ここセリスか。アルタネでもいいような気がしたけど、ここは。22%。50% なんてもう 100% みたいなもんか。結構倒さんなんな。結構いい受け、あ、回復するんだ。まあまあ回復するね。73一回でいけそうにないんじゃないか。で、海賊さんが、あと8ターン。まあ、この距離ならいけるか。ここも余裕やね。で、この上の方か。城取らないと門が開かないよって。どういう仕組み？物理的に制圧できるやろ。何かしらのやっぱ電子ロックというか。あ、魔法か。魔法ならしゃあないな。術者を、術者を倒さなくちゃダメなやつね。口が全然回らん。あー、届かんの、ここ。ただ手やりか、これ。これはやっとくか。少しでも削っとり、連続出れば倒せんか。さすがに魔法高いね。うん、ただ、こう動いてしまった以上、弓までいけるのか。でもいける気がする。ここにオルジーンプラス、踊り子の4があるから、めちゃくちゃ丁寧にやればいけるぞ。とりあえず確定しとる行動だっけ、ここは尋ねる。ああ、先生様。どうか私たちの子供をお助けください。この人も取られたのが子供。まあまあ年いってそうやけど。子供たちが、生贄に、暗黒者の生贄にされてしまいます。火あぶりやからな。火あぶりはないわ。届かないか。ヨハルバを諦めよう。あ、で、そう、アルテナ引っ込んだことで、フィントいっちゃつけました。てか、会話も忘れてましたね。オイフェセリス。あれ？こなった？シャナンセリス。オイフェセリスもあるのか。オイフェは看病しとるわ、そういえば。あ、起きた。道なりにく。オイフェセリス。なんかワープでもう送った方が早そうやけど。ちょっと頑張って物にしてくれ。で、マナアサエロ。で、子供を捕まえる。あ、聖戦士様。ああ、怖かったよ。経験値くれ。きっちり残りの子供で、カンストというか、20やからね。ああ、力くれ。パワーを。よし、行くか。リーフはレスキューで、呼ばなくちゃいけないけど、距離あるな、ここもまた。きっちり行くか。1,2,3,4 あ、ちょ。1,2,3,4,5,6,7,8,9,10 ここか。上に湧くわけやから。ここか。アレスの位置ちょうどいいかもしれん。で、奥のやつから動かしていけばいい感じになる。いや、踊るにしてもなんか、4人のとこ行けんくないか。この辺記念せんな。ここで、レスキューするとして、ここに来るわけでしょ。からの ?1,2,3,4,5,6,6,6。1,2,3,4,5,6。いや、おもんねえな。おもんない。あ、でも、あ、でも、3体受けるのか。あ、それで行くしかないか。
か。ちょっと呼ぶか。レスキュー。リーフも踊り候補に入れるかどうか。届いてるよね。あれ？もう一歩左か。じゃあ、アレスの位置やな。アレス前出してもいいかもしれん。じゃあ、お金パクっとく。18の2回。いや、倒せてほしいな、ここは。細身な、細身でも結構強いな。細身使うか。ミストリティは必殺化する必要ないしね。よしよしよし。で、ここかな。で、アレスの位置でレスキューできるはず。そう。で、さっきの計算なら、城の左手の方にまで行けるはずだから。あ、リーフ前出せるけど。言うて今、いい装備させてないしな。一体取れるぐらい強い。まあ、銀持っとるから。出しとくか。で、あれちょっと待って。予定と違う。ここか。リンダの位置。じゃあもうガンガン倒していこう。ここワンパン。いや、いけると思う。七三を誰でやるか。最強の七三。いや、もう経験値入るやつが多いな。よし、星が四つ。で、追撃か。強いよね。確かに。確かに強い。で、ここが最大やな。いや、でもここまで戻ってこれる。後ろから送り出す感じか。じゃあ結構グイグイ前に。足りるか。足りるのか。しっかり計算しとかないと大丈夫か。セリスは、七三取りに行ってもいいのか。ただ届かんな。うーわ、しんど。この辺はもう、こういうことやよな。真正面開けて、ああ、オーバーキル。流星あと4回残ってんのに。トリスタン。真ん中突破する作戦。いや、弓も結構強かったしね。25の2回。硬い。どうしよう。いや、後ろの歩兵たちが前に行けたとてなんやけど。うわ、ここまで来る予定やったのに。道の力か。ワープで一人送ってこれるよね。あ、ボス届くようになった。さっきのマージナイツ倒したからか。うわ、勝てー、マジか。速さは？ダメだ。じゃあ2回しか殴れない。2回で決めてもらうしかない。久々にまともな戦ができそうだ。レイはいいぞ。そっか、もともとちゃんと強い。いいよ。なあ、素晴らしい。すいません、いつも。ふっ、これも天命か。星多いやしな。めちゃくちゃ優秀な筆算やったぞ。大ボケ行ったな。で、
式が外れた。やべ、弓ちょっと殲滅できんくないか。遠すぎるぞ。あー、それ考えるとやっぱりアルテナのあの受けがうまくやれてたら悔やまれるな。とにかく、あ、アルテナなら届くけど、一体。うわ、ここ届いたとてやもんな。ああ、こう。マジか。フィーンを多少前に遅れるぐらい。弓を倒さんと、金の体験。強ちゃんと。ただ倒せるレベルかと言われたらそうでも。27。必殺全と倒せんな。めんどくせえ。後ろのやつなんとかできてもな。いや、リーフ。この辺、リーフがもう一回動けたら違っとったか。いや、弓動ける時点でさ、守ってやればワンチャンあるのか。アルテナ2発ぐらい倒れ、耐えれたっけ。弓、あー、くそ。でもこれはもう、これが鉄板やよな。バサークで混乱させる。ありなのか。いや、今じゃない気がするけど。バサークって敵を殴ってくれるの間違いないっけ。スリープあるな。寝たとてやな。あー、てかトリスタンも関節欲しいのか、剣しか持てんし。あー、ちょっとなんかあがいてみよっか。出ちゃう。これでかい。これでかいぞ。で、あー、届くけど。いや、弓取れん。弓取れない。いや、2体までなら許容範囲の気がするけど。だってもうここからこのぐらいのムーブしかできんよ。フィンで一体取れるか。弓も硬いしなぁ。セリスの力。あー、でも結構当たるね。あ、通せる。追撃出ればいいけど。出ない。出ない。出ない。は届かない、ここ。あー、ダメ、くせー。あと一人ワープ。ラドネイ届くか。くー、もうちょっと、いや、踊り子の位置、ちょっと、ミスったのが、範囲かな。フェミナとか一発で落ちるよな、きっと。ああ、ここに来ていい上がりするな、本当に。ラドネ、あ、届く。で、銀かな。で、こっちが必殺化してあるやつ。おお、まあ、見た目はあれやけど、動きは変わらん感じか。あの、挟み込んでやる必殺も出るんかね、残像のやつ。
これぐらいが限界じゃない。弓こんなこぼすけ、フェミナに行くよなぁ。え？